はるばる来たぜ長崎。よいしょ。はい、こんばんは。こんにちはかな。村岡正則です。今日のね、動画は、ここは長崎に来てます。で、今回は長崎フィッシングトリップということで、やりたいのはシーバス、でかいシーバス取ります。今回相当でかいのを本気で取りに来ました。多分主に夜釣りなんで、日中はなるがイカを釣りたいって言うんで、イカ釣り。あとはまあデイでもね、時間ある限り、スズキとイカを追う旅になりそうです。ということで、今回の旅の同行者、なるみちゃんです。よろしくお願いします。イカ釣り、早く準備してください。はい。それから、今回の旅のパートナー、長崎在住、宮崎幸秀くんです。お疲れです。シーバス無双すごかったですね。まだオンエア見てないけど。でもね、すごい釣ったんでしょ ?90？90 オーバーも 91？ 91？ ランカー何本 ?2、3本。で、全体でイレグリ。でもね、シーバス無双って、まあ毎回無双なんなくてもさ、年に1回はそういう放映会があってほしいじゃん。だから、今回ね、やってくれると思ったんで、ぜひ皆さん、釣りビジョンと、あと VOD でいつでも見れるんで、甲州くんのね、シーバス無双見てください。が釣りしながら、ちょっと僕と甲州くんは作戦会議ですね。それでは、イカのお姉さんは、小磯に消えていきました。ちょっとこれ、風が強いんだね。北西かなこれは。結構強い風が吹いてるんで、なんかほんと釣ってきそう。釣ってきたらどうすんだろう、イカ。はい、間もなく初日夜ですね、綺麗な夕日見ながらしてますが、今回ね、テーマは、俺がもう1メーターオーバーのシーバスを釣るというゴールを掲げて、そのゴールのためだけにやれること全部やりながら、3カ国が過ごそうかなときました。で、その辺のターゲットをね、視野に入れた時に、拠点は長崎空港に飛んできたんですけど、長崎県、佐賀県、熊本県ぐらいかな。全部視野に入れて、ちょっと高所君と一緒に、さっき作戦組み立てて、めっちゃ走り回るんで、なるはきついかもしれないけど、頑張ってください。はい。多分これが本気の、やっぱ90オーバー、メーターオーバーでやってる人たちの動き方とかな、そういうのをちょっとドキュメントとしても出していきたいなと思うので、ちょっと時系列で、そんな動画なんですと思います。これはフィッシングトリップとしての動画なんだけど、それぞれの釣りはまたそれぞれの釣りで一本の動画にしていこうと思います。ここについて今準備して、ここはハイローラーでいきたいと思います。EX4 の方ですね、パックロット旅するハイローラーです。 103ML で、リールがエグジストの LT4000 で、P1.5 にしました。もうメーターつるんで、もう P1.5 落としたとしても 1.2 ですけど、やっぱ初場所何があるか分かんないんで 1.5 ぐらいですね。でリーダー40ポンドでいきたいと思います。さあ先発何しようかな。でかい魚だからでかいルアーで取りたいですよね。絶波最初ラボツからいきますかね。はい、ラボツ150でいきたいと思います。まず糸濡らして軽くジャストして、ドラグはちょっときつめにしとこうかな。ベイトイナッコですね。イナッコがいる。聞こえるかな。カタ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 。これで誘います。はい、アイザーの 160F いきます。ちょっとアクションを落として。さあ、1箇所目は結局ダメでした。なんか、ポイルはね、2、3発してたけど、魚の反応がすぐでしたね。でも結構釣り人いて、みんなでかい
山岸さんで、割と悪くないとこだった気がするんですけど、ちょっと次は河口周り、川の中やってみようかということで移動したいと思います。はい、今夜中の2時半ぐらいなんですけど、風を避けて、今日風強いんですね。1、2箇所回ったんだけど、ザバザバで、港とかでもやったけど、風を背負えるところに来ました。ここは干潟っぽい、河口に近い感じのエリアですかね。そうそう、ここでやってみたいと思います。さあ、水の中入ってきます。さあ、救助釣りますよ。手前でライズしてる。絶対出るでしょ、これ。おっしゃー、飲んで。いいバイト。いいバイト、ゴーンだって。よっしゃ。よっしゃ、出た。よっしゃ、出た。でかいぞ。ほんとでかい。よし。おお。ちょっと待って。やばい。ごめん。さあ、フェリータイムです。あれこれ開拓で走りすぎて、フェリーで帰ろうということになりました。すごっ。この橋を登ると、通路を登った先になんとやってくるのが渋滞しておりますが、もう船の中に入っていく。これは上がりますね、テンション。すごい。到着。はい。はい、おはようございます。2日目ですね。もう午後2時半なんですけど、爆睡しました。で、これからちょっと釣り具の準備。3時集合なんで30分前に降りてきて、準備ですね。で、ちょっとお見せしてなかったんですけど、レンタカーなんですけど、レンタカーの即席ロッドホルダー、ロープだけでやってます。なんつったっけ、これ。グリップ手掴むとこにパパッと通して、で、登山用ロープ、8ミリのね、登山用ロープがすごい良くて、登山用ロープって伸縮性があるんですね。だから、これギュッと張って、しっかり縛れば、縛るね、ノットについては、普通に巻き結びとかでいいんですけど、張った後ね、伸縮性があるんで、ビーンと張るんですね。それでこう、ロットを置くことで、この遠征時のゴタゴタのね、中でティップをロットを折っちゃうみたいなことがなくなります。で、サードシート跳ね上げるんで、これがリールシートですね。抜群にはまりがよく落ちません。左右6台まで収納できます。で、昨日ちょっと反省点としては、めちゃくちゃ乱眼してポイント移動してったんですけど、ちょっとね、ルアーチョイスドタバタの中でやったんで、ルアーチョイスが合ってなくて、結果的にはめちゃくちゃ白濁りのフィールドでボイルしてたんで、今日も行こうってことになりまして、でそうなるとね、多分クリア系とかこういうポロ系クリア系は多分出番がないんですね。釣れなくはないけど、圧倒的にこのカラー最強だと思います。だから熊本とかこれから人気じゃないですか。だからそれと同じかなと思って組み直しですね。はい。で、遠征時いつもこうルアーをバンバン入れ替えていくと、使って洗いたいけど洗わないでこの中に戻すのはやりたくないので、動詞用洗うマイボックスというのが必ずあります。で、使わないかなっていうのを戻していく。ウィン。おはよう。おはようございます。寝た？寝ました、めっちゃ。回復度は100を元気でいいですね。人にもお腹空きましたよね。うん、ペコペコだ。さあ、飯行こうぜ。じゃあ出発したいと思います。はい、何ですか？皿うどんですか？皿うどん太麺ね。です。
素敵ですね。ね、赤いのが餃子のタレで、これソースソース。って説明されたけど。うん、長崎の人はちゃんぽんとか皿うどんにソースかける。そうなんですか。いや、ソースかって言わないと。ソースか。食べてください。いただきます。うまいな。美味しい。うまいよな、伏見屋さん。さあ、大統領選トランプさんが勝ちそうですね。また時代が変わりますね。行きましょう。いいよ、入って。ゴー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 。入って入って。大丈夫？ちょっと。ここ怖いよな。右側に抜けてください。わお、釣れそう。ベイトもいてて、さてどこでやろうかな。ナレージ、連発バイブレーションで。僕は結構もう何度もやったことあるらしいですよ。買って知ったるって言ってもいいぐらいなんで、すごいベイトが入ってる。いいね。流れも効いてて自愛です。風強くてやれる場所がちょっと残念ながら限られるという今晩になりそうですね。ビュービューです。ここ風裏で静かだけど。沖の方の水面がギザギザにとんがってるから結構荒れてそうです。さあ2日目始まりました。もう日没寸前なんで、今晩もナイトゲームですかね。今回のナイトゲームばっかり風と潮の関係で、組み立てていくとなんか夜明けまでやるポイントが1箇所あるんで、どうしても休憩時間を考えるとナイトゲーム主体になりそうです。取っちゃったまさチャンネル3回目今はちょいこけでしたけどね。運動神経がいいのか悪いのか分かんないね。良すぎて転ぶんだ。なるほど、そういう人いるんだね。怖いから先行って。いえ。私も怖い。なんかがキューキューなってるの。ないです。やばいって。怖いな。ちょっと今携帯の照明つける。なんもなし。誰もいなくなった。じゃあポイント向かいましょう。じゃあちょっとアイザー160でやってみたいと思います。さあ干潮から上げ潮始まって、ベイト気がめちゃくちゃ濃いんで、ここは稲っ子がいっぱいいる。だからアイザー160表層稲っ子1000匹ぐらいいますね。おっ、すくった。ああ、抜けたでかかった。今80あったぞ。くっそ。いや、でかかった今。すんげえ衝撃だった。うわー、でかいよ。今のもでかいよ。合わせるの早いかな。完全に口の中入ってるからね。やばい、楽しい。もうこの俺とうまい感がたまらん。どうだ、こっち来い、昨本これは大きいっす。お疲れ。お疲れ様です。朝今8時です、はい、やっちゃいましたね。関鉄、二鉄、しかも走り回った末またとても遠いとこ来てしまったのでまた2日連続フェリーで帰るっていう恐ろしい。すごい。こんな旅なかなかないということで、フェリーの旅をお楽しみください。
さあ2日連続なぜか同じ位置でフェリーを待ってるっていうね。じゃあ船室ではい。寝ましょう。おやすみなさい。おやすみなさい。フェリーです。フェリーです。もう朝だよ。そうだよ。もうさすがに仲がいいな。あ、もうここいつものこう習君席なんですか、これ。一人でもここなんですよ。一人でも。で、速攻寝るわけですね。秒でね。でも俺も寝ます。おやすみなさい。おやすみなさい。おやすみなさい。おはようございます。3日目3時です。今日の再出動は4時になりまして、もう疲れた。2日連チャン貫徹は辛いですね。昨日2時間ちょっと半ぐらいしか寝れなくて、いまいちさウェイダーも乾いたかな。天気がいいとね、このウェイダーを乾かせるのがいいですね。さて今日の夜の釣りの準備、いやすごかったな。昨日結構見えましたね。昨日はね、絶対いるのがスネコン一つレンジ入れた。ホースガイルブローイン140が中盤後半いいんですけど、前半ねレンジ入った状態で噛んで中層でキープっていうと、スターナッシュですよね。いいカラーがありました。でやっぱりちょっと雨の影響なのか何なのか分かんないけど、白濁りする水質だったので若干ですけどね、だから多分強いのはマット系パールホワイト系かなと思いました。この辺で勝負したいと思います。はい、あとね竿ですね。竿、ハイローラーで昨日結局何本釣ったんだろうな、3か4の890のどれか、12、3匹釣ったんでしょうね。で今日のポイントはハイローラーじゃ長すぎて、パワー的にハイローラーちょうどいいんですけど、今日はナイトフォークでやりたいと思います。ハイローラーパックロッドか、提案して動画に上げたところめちゃくちゃ反響があって、でアピアさんにも問い合わせがめちゃくちゃ来たそうなんですね。それで、旅するハイローラーなんて表現が良かったのかもしれないですけど、自分にとってはねそれぐらい、旅してる、共に日本中一緒にね旅したハイローラーなんですが、これをねやっぱナイトホークでも欲しいって言って、やっぱまさに今日のポイントなんかもそうなんですけど、もうどっちかっていうと飛距離はいらないからピンですごい強い弾道で打ち込んで操作性を出して勝負したいなって時に、ハイローラーじゃなくてナイトホークなんですよね、自分の釣りは。だからナイトフォークが欲しいって言ったら、なんとねもう最近のアピアさんはスピード感もすごくて、あちらだから旅するハイローラー、こんな姉妹寸法になります。10フィートだけど何センチだったかな、80センチだったかな。だから、ちょっとした MB ケースとか書類ケースみたいなので、入れられるんで、やっぱりバズーカみたいなねちょっと仰々しい設備じゃないんで、これだったらもう本当国内の旅行とか全部できますし、軽自動車の中とかにも簡単にね積みやすいのかなと。でアピアが作ってくれた旅するイブラントナイトホーク 93ML EX4、こいつが今日の主戦になります。90メーター近いのかけても負けないパワーはあるので、あとはちょっとパソコン仕事をして待ちたいと思います。はい、今日の涼しい。 4時だけど朝ごはん、やったー。唐揚げが食べたいということで、ここ人生で俺一番美味しい唐揚げ屋さん。そんなことある？うん、すごい楽しみ。食べましょう。
ちょっとテイクアウトのイートインコーナーなんでこんな感じなんですけど、南島原に本店があって白石めっちゃうまいですよ。唐揚げです。いただきます。はい、熱いかな。おお。うまい。うまい。うん。アホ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 です。私もいただきます。はい、ごちそうさまでした。テイクアウト用のねお店だから、まあ、イートインコーナー助かるっていうのと、南島原の本店で食うのと、なんか唐揚げは変わらなくて満足しましたよ、私。ジューシーでしたね。お土産でちょっとね買っちゃったね。ということで、とりあえずまた風浦目指して走ってるんだけど、また相当すごそう。波がまだ風が収まらない予報と違う。南になる予報だったんだけど、北東風になっちゃってるね。北東7から9メーターってとこだから、またちょっと点々としながらだけど、まあ、昨日の場所がハマると思うんで、昨日の場所に行こうっていう感じで移動してます。いよいよ最後の馬詰めですね。今晩2ゲームか3ゲームできると思うんで、まあ、この旅見えてきた感じ、昨日なんだかんだ12、3本魚取ったので感覚的には合ってると思います。でも食わせきれなかった90近いじゃないかと思われるサイズにドンピシャ合わせて見事取りたいと思います。ラストゲームです。ご期待ください。釣れた。難しい釣りでしょ。でもマスターできるよ今日。頑張ります。ありがとうございます。嬉しい一匹。もらいます。はい。ありがとうございます。よっしゃ、でかいかもよ、でかいかもよ。ランカーある、ランカーある。サメズレ気をつけて浮かして。でけえ。うしゃ。外れないよこれは。よしよしよし。今回の旅一番最大級。さあ取るぞ。ちょっとドラグ緩くしていきます。あ、もう一発やらないと。上がるか、上がる。しゃーしゃーやったはい、おはようございます。さあ、今午前2時過ぎたところですね。今回の長崎シーバストリップ、こっちに全振りしたんで、それ以外何にもなかったですけど、これが最後の下げ潮です。浅い背回りの稲子ゲームかな。稲子じゃないの食ってそうな雰囲気もありましたけど、まあ浅い背回りゲームラストになります。どんな展開になるでしょうか。ご覧いただければと思います。まあ重いっすよね。ラインは新しくノットからリーダーまで全部やり直しています。抜かりはない。しときましょう。結構ポイントまではね歩きます。いやー、さすがに今回足腰ガタガタですね。それなりトレーニングしてきたけどポイントが遠い。さあやってきます。じゃあまずスネコン150で。流れはもう結構来てますね。ちょっと状況がまだ見えないけど、流れは右から左、風も右から左で向きが合ってて流しやすいです。一瞬でポイントの上流れてくんで、もう落としたところからの流すコースが大事そうですね。
狙ってんのは40メーター先に浅いとこがあるんですけど、そこがこう斜めに流れを受ける形になってて、この潮当たりのとこか、その裏側だとこの立ち位置だと多分打ち込めないんだけど、まずは潮当たりのね、当て潮のとこどんな感じかなって。ちょっと一回ボトムに触りに行きたいんだけど、初っ端から根がかりたくないから少しずつ沈めながら、上っ面だけ引いてて出ればいいけど、多分ね出なさそう。今日はね潮は悪いんですけど、悪いなりにこの下げるっていうのと、多分良すぎるとスピード感速すぎて地合いが一瞬だったりするんで、こういう潮の方がじっくり合わせて一本の魚につなげやすいですよね。むずい。下げ潮早い。はい、アイザー 125F 変えます。だいぶ浅くなってきたんで、こいつで浅瀬の上を流すんですけど、一瞬で抜けてっちゃうんで、その一瞬で抜けてる瞬間にボーンと出ればいいんですけど、出るのかなっていうぐらい早い。ためるタイミングがないですね。食わせる瞬間をね。入ってくる、浅い方に入ってくる側だからな。食うときは食うんですけど、なかなか厳しそう。あー出た。乗んなかった。一発目やっとバイトです。見てこの流れ、今これだけマックスです。沖投げた先はもっと速くて、それがこう背を洗ってる感じですね。そこに流し込んでってます。はい、ブロインの 110S に変えます。マットチャートですね。ちょっと下げ潮速くて流してるコースは間違いないんですけど、バイト取れない。今日の前半戦はね結構いい釣りして、4キャッチだったかな思うんですけど、92も取って、それ別動画になってるんでぜひ見てほしいんですけど、会心のね1本が出ました。でこの下げはその後のね下げ開始だけに期待したんですけど、面白いですね。ベイトもねそんなにいないし、沖の方では結構なんか追われてる音がするんですけど、この流れに魚が入ってきてないのか、今入ってきてんだけど、この流れてることでまだまだこうポイントについてない。食う水深ってあるんですよね。食わせやすい水深っていうのかな。お魚ついてて食ってんだけど、ルアーがそこに入ってってない、入れらんないとかね、そういう可能性はあります。だから、今どんどん潮位が下がってて、それを打ちながらどこか、テラスみたいなところが頭出す瞬間食うとかね、ポイント特有でそういう地合いってありますよね。ちょっとこの流れの中でもうフックがそこに触るともう根がかりを緩めらんないんで、引っかかったら終わりですから、ちょっとブロインはやめます。110S は虎の子ですね。メーカーも品薄。はい、ブロインの 140S にします。マットチャート。よし、食った。食ったよ。やっとヒットだけど、小さい。いや、小さいんだ。小さいんで、こいつはポイントを荒らしたくないから、ちょっとライト。はい、このサイズですよ。いや、なんとかだけどね。下げ潮ゲーム。かわいいふっこちゃんでした。さあ、地合いにつき、こいつはさっさと逃がしたいと思います。
ブルーの 140S ですね。バイバイ。ブロインだよ。ああ、もう逃がしたね。小さいから逃がした。なかなか厳しい。終わり。島原までも帰ってます。あ、帰った。もう帰ったとか言われて。はい、あります。平野鮮魚店、ちょっと他のお客さんいるんで伏せます。おお。おお。外でもいいよ。お、いましたね。いまだに俺の頼んだオデッセイが納車されないんだよ。どう覚えてますよ。覚えてるよ。そろそろ1台なんかお金も払った記憶があるんだけど。あと500万ぐらい振り込んでもらえたら。そうか。オデッセイなくなっちゃうんじゃないの？大丈夫だよ。この人が車くれるって言ってた横山祐介君です。長崎です。まあ、N ボックスぐらいでよかろ。全然よかです。よかよ。今日乗ってきてるジョイが可愛い。あ、ジョイでよかよ。でそのまま乗って帰ってもらう。ありがとうございます。ゲット。これから会うたんびにジョイはまだですかっつって。わかりました。めっちゃいいじゃないですか。風光明媚で。スペシャル海鮮丼5つで4つ大盛り。はい。はい、お願いします。なんかいいですね。この風光明媚な景色と似つかない3人。塩っぽい。なるもシーバス何本つった？ 4？ 5？ キャッチ4。そうです。バイトは？バイト6ぐらいかな。いいね。めっちゃ難しい釣りだから、あの釣りは。すごい才能。いや、上手。見てて、あ、もうそろそろ当たるだろうなっていう流し方してるなって思った、もうほんと数分で食ったーなんて言ってたから。ランカーは釣れなかったけど。ね。贅沢。有明海のなんかやってて思う特徴は、その地合と地形と入るタイミング、投げるべきルアー、流し方が分かってる人にとっては、東京湾より数段結果が出る。魚影が濃いって言ってもいいぐらいだけど、何も知らない人が来ると、無限に釣れない。ガイドが捉えどこがなさすぎてというか、やっぱ干満差5メーターがとんでもない壁で、まずいつ入ったらいいかが全く見当がつかないっていうかね。で入ったとこでやっぱ危ないからいられる時間とかね。でそこで投げるルアー、流し方とかも含めて魚一本は遠いよなっていう。でも分かってる人にはすごい近い。だからみんな頑張って開拓し、ね、若い人開拓してる人も多いけどね。今でも若手が頑張ってます、ね今もう30前後の子たちは本当頑張ってます。なるほどね。もう週のうちやっぱ4日5日は行ってんじゃないですか。頼もしい。それでメーター出たんですよ。その若い出たんだ。若い子がもう久しぶりですね。やっぱ行かなきゃ釣れないしね。今回も自分も張り詰めて92まででしたけど、メーター取りたいな。何ですか？なんで笑うんですか？しかも鼻で笑うような。92かけって感じ。いやすごいですよ。今年はその秋から冬にかけてひょっとしたらまだ何本か出るかも本当に、いやそう思って実は12月のスケジュールを昨日寝る前見てたんですよ。おって来る気なの。ほとんど撮影せず釣りしてたけど。撮影してたじゃないですか。撮影したのなんか1本。してましたよね。でもね、ナルがいるとみんなが元気ついて、俺が一人で来た時より全然待遇が違うの。みんなの笑顔と。ファンに店とか自分用のくせに待ち受けにしようとかさあ食べましょう。海鮮丼届きました。実食。美味しそう、豪華ですよ。スペシャルですもんね。ね、最後の飯です。
美味しい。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 さあ、じゃあ私もいただきます。いやー、完食ですね。美味しかった。美味しかった。ね、俺が払おうと思ったら伝票持ってかれてしまった。松村さん。島原で居酒屋経営してて、楽しい人って書いてガクトっていう。ガクト。まるで俺が払うつもりでこう一番高いメニューを頼んだのにおごっていただいちゃった。すいません、社長ごちそうさまでした。いえいえ。居酒屋ガクト。はい。ぜひ視聴者の皆さんもなんか視聴者の人が来たら特典とかあったりするんですか？シーバスポイント教えますみたいな。でも最先端のねシーバス事情が聞けるよね。こう今日だったらこの辺よかよみたいな。それはありますね。ありますけど、若い子たちがやっぱりこう頑張ってるから教えづらい。うんそうですね。じゃあ3万円ぐらい使ったらその心が揺れるか。ごちそうさまでした。そうでした。じゃあ空港向かいましょうまっ。う。どんなん？元気でいいね。うまい。こういう映像はね、視聴者の人みんな待ってると思うから。生クリームが。ありがとうございます。ね、美味しいです。シュークリーム。なんて店？お菓子のグランパ。グランパ。島原の人ならみんなおなじみなんだろうな。6個もある。 6個もあんの？1個でいいから5個食べていいよ。やったー。でも食べれるぐらい美味しい。あ、すっごいいい匂いしてきた。バニラ。左からバニラのいい匂いと、右肩から俺のサロンパス A のサロンパス種が混ざって変な新しいスイーツが誕生してる。ということで空港戻って帰ります。長旅でしたがお疲れ様でした。お疲れ様でした。